はい、コズの趣味部屋へようこそ。今回はね、まあタイトルにもあります通り、ちゃんとね、ウルトラマン06アルティメットルミナスですね。こちらをねガチャってきました。はい、ラインナップは、見ていきましょう。1ウルトラマンレオで、2ウルトラマンネクサスジュネスで、3が、工場プラスルミナスユニット、はい、で、4がマンションプラスルミナスユニットという感じですね。はい、この4つのラインナップになります。今回は狙いはもちろんウルトラマンレオ狙いでいきました。まあ一本狙いなんでね、出次第終了という感じでねやってきました。まあこの知らなかったけど、このウルトラマン俺初めて見たんだけどな。ウルトラマンネクサスジュネス、こんなウルトラマンいたんですね。なんなんだこのウルトラマン、初めて見るけど、まあ、とりあえずウルトラマンレオ一択狙いで、出るまでやってきましたよということでね、まあ、とりあえず、このもう冊子を出してるやつから紹介していきましょう。ポンと出たらね、はい、まあマンションだね、うん、マンションとルミナスユニット、はい、こちらが一番最初に出ました。はい、で、続きまして、ここからはね、ちょっとパンパーンとね、紹介していきます。はい、はい、2つ目ポン、はい、はい、これはあれだね、工場、はい、工場、はい、マンション、よっしゃ出たと思ったら、よ、俺の知らないジュネスです。はい、ポン、はい、ジュネスです。ポーン、ててて、はい、やっと出た、やっと出た。いやー、やっと出ました。レオン。非常停止ボタンが押されたため点検を行っております。運転再開まで今しばらくお待ちください。いやこれは見て、これこのカプセルの山、これは厳しいって本当に。これ1回ちなみに500円ですからね。これ散財しまくりですよ。1、2、3、4、5、6、7回、7、5、3500円、3500円使ってやっとウルトラマンレオゲッチュっていうね、7回目でようやく出ましたよ。もうね、工場とマンション連チャンした時はもう心がもう砕けた、ね、なんか変な鈍い音した心の中で。いやーもうね、もうほんとこれはきつかった。やってて泣きそうになってきたね。もう1000円崩しちゃまた1000円崩しに行って、もう往復っていうね。いやまさかここまで出ねえと思わなかったわ。いやーもうほんとやっちまったなっていう感じですね。はい、まあ、ということでね、じゃあ実際ね、ウルトラマン2体は、ちょっと開封して組み立ててみましょう。
はい、ということでね、まずはね、ウルトラマンネクサスジュネス。はい、いやーこれね、知らないんですけど、かっこいいですね。うん、いやこれは何なんだろう、新しいウルトラマンなの、わかんないけど、なんかかっこいいですね。もう頭なんてあれだもんね、カブトガニっぽくてなんかいいね。思ったよりすげえかっこいいな、このウルトラマン。へえ、こんなウルトラマンいたんだ。目はね、なんか機械弾みたいな目してますけどね。うん、ああ、で、まあ、光らす、あのね、ルミナスだけね、ちょっと工場、マンションとかから拝借しましたけれども、これ、いつもだったら背中から入れるんですけど、これはね、なんと、こう、本体の中にこう、直接入れる感じなんですよね。胴体、圧殺で。とりあえず光らしてみましょう。まず、オン。で、こう、光ってる状態で元に戻して、で、本体を、戻す。はい。すごい。いや、これかっこいい。かっこいいな、ウルトラマン。ジュネス。いや、これかっこいいな。はい。で、一番ね、自分が欲しかったレオなんですけど、はい。いや、もう昭和のウルトラマンって感じでね。これはいろんな意味で、ほんとかっこいいと思いますね。いやー、こっちはもう近代的なウルトラマン。こっちはもう古き良き昭和のウルトラマン。なんでそこで倒れんねん。いやー、あのね、これはいい。ほんとね、このシリーズ出来がすごいからね、毎回買っちゃうんだよね。まあ昭和のウルトラマン狙いで。すごい、今見ると、ピヨット含み身やな。じゃあね、レオの方も光らせましょう。これはもう前と同じでこう背中をパカッと開けてる状態です、ね、ここにルミナスを入れて、でこっからもうスイッチ入れられる状態なので、こっちの方がスイッチ入れるときは簡単ですね。あっちはこっちはね、胴体を持ち上げて外さないといけないからね。はい、かっこいい。やっぱ昭和のウルトラマンはね、目にね黒い点があるんでね、これが特徴的ですごくいいんですよね。味があってすごい好きなんですよ、この感じが。で、カラータイマーもね、ちゃんと発光してますね。いやー、この目の感じすげー好き。いやー、ほんとできいいな、このシリーズは。うわー、こうね、並べると、いやすごいね、もう全然どっちがウルトラマンみたいな、まあ、どっちもウルトラマンなんですけど、いやー、こうもね、昭和と平成でも変わるっていうね。いや、すごいね。いや、かっこいいわ、この2体めっちゃかっこいい。いやー、皆さんもね、ぜひね、このシリーズね、ほんとウルトラマン、まあ好きじゃなかったらもうしょうがないけど、ウルトラマンにちょっとでも興味があればね、これは買って損はないですよね。まあ、一回500円ってね、ちょっとお高いシリーズなんですけど、まあ、自分は毎回集めてるんでね。いや、これはもうぜひ、おすすめのフィギュアとして入れさせていただきます。はい。うん。いや、これはいい。はい。まあ、結局ね、全4種コンプリートしちゃったけど、うん。いや、これはほんと、かっこいい。はい。ということでね、以上で終わりたいと思います。ぜひね、これを見ていただけたらチャンネル登録、あとね、いいね押していただけるとありがたいです。まあ、コメントもね、必ず返信させていただいております。まあ、アンチ以外はね、うん、ということで、今回は、以上にさせていただきます。ではご視聴どうもありがとうございました。